フライデーナイトフットリコ。こんばんは、フットリコです。こんばんは。フットリコは毎週月曜22時、金曜22時30分からクラブのニュースやマリサポ内で話題になったトピックスなどマイナス周りのニュース出来事をモデレーター3名によるおしゃべりや解説でお届けしております。はい、はい、マリノスサポーターになったばかりの方からベテランマリサポの方までマリサポみんなで楽しめる番組を目指しております。はい、はい、番組放送翌日以降にはアーカイブ配信も行っておりますので、もしよかったらそちらもお聞きください。よろしくお願いします。はい、それではモデレーターの挨拶をしたいと思います。皆さんこんばんは、なりです。よろしくお願いします。お願いします。はい、あきらくんお願いします。はい、風の吹くまま木の吹くままサザレのサポーターあきらでございます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、パンダさんお待ちしております。はい、はい、ではですね、以上の3名でお送りします。はい、いつもの願いが3つあります。はい、1つ目は感想や取り組み情報などぜひツイッターでつぶやいてください。話しているトピックについての補足情報なども大歓迎です。ハッシュタグはフットリコ FOOTRICO でお願いします。はい、はい、2つ目はマリサポのお友達にフットリコやってるよと、教えてあげてください。アプリの下のシェアボタンを押すと、はい、このルームのことをツイートできたり、インバイトピープルという機能で友達に教えてあげたりすることができますので、よろしければお願いします。ぜひぜひ。はい、最後にフットリコのクラブのご紹介です。コミュニティのようなものです。クラブのメンバーになっていただくと、はい、フットリコについての通知が行くようになりますのでぜひお願いします。メンバーになるやり方はアプリの上部にある大文字でフットリコで緑のおうちマークですね、こうタップしてください、うん、はい、ここでジョインクラブという、ボタンが表示されている方はまだメンバーになられていないので、メンバーになっていただけると嬉しいです。はい、はい、ちなみに現在のメンバー数は484名です、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、はい、という感じですね。はい、一通り終わりましたけれども、終わりました。はい、はい、じゃあ行きましょうかね。せっかくなんで行きましょう。でも今どんどん結構入ってきてくれてますね。はい、はい、ではですね、はい、トピックの方に移りたいと思います。行きましょう。はい、一つ目、はい、木村拓人選手2023シーズン加入内定のお知らせよ。おかえりなさい。はい、はい、いきなり来ましたね。はい、来ましたね。ご紹介します。リリースからです。はい、この度明治大学体育会サッカー部の木村拓人選手が2023年シーズンより横浜 F マリノスに加入することが内定いたしましたので、コメントと合わせてお知らせいたしますと。はい、木村拓人選手コメント。2023シーズンから横浜 F マリノスに加入することになりました明治大学の木村拓人です。このサッカー選手としてのキャリアを敬愛するクラブでスタートできることを大変誇らしく思います。小学校5年生から8年間トリコロールのユニフォームを着てプレーできたことがとても嬉しかったのを今でも鮮明に覚えています。うん、もう一度このユニフォームを着ることができる選手にまで成長させてくれた明治大学の関係者の方々をはじめ、これまで支えてくださった指導者の方、チームメイト、友人、そして何より両親への気持ちを、両親への感謝の気持ちを忘れず、ワンプレーワンプレーに全身全霊を注ぎ込んでいく覚悟です。はい、横浜 F マリノスに長いね、関わる全ての皆様、講師においてアグレッシブにプレーし、チームの勝利に貢献できるよう日々、精進してまいりますので応援よろしくお願いしますという、長いのはそれだけの思いがね、いやいや、そういうことですよという、うん、素晴らしいコメントですね。はい、はい、木村拓人選手は、ポジションミッドフィルダーというふうに、マリノスの、まあ、加入のリリースではなっています。はい、はい、出身東京都なんですね。はい、生年月日が2000年の5月16日、22歳、うん、170センチ69キロです。はい、で、はい、コメントの文面にもありました通り、ジュニアユースからですね、あ、プライマリーからですね、すみません、プライマリーから、うん、ジュニアユース、ユースと進んで、明治大学へ進学し、今回の加入になりましたと。はい、主な実績は J ユースカップ優勝、結構ね、これはあの記憶に残っている方も多いようですね。そうですね、はい、で昨年の全日本大学サッカー選手権はベスト4ということでした。はい、はい、ということで、
僕は、まあ、リリースに書いてあることを読むことしかできないのでここで有識者の方をお呼びしたいと思います。持ちは持ちやってやつですね。手を挙げてもらってもいいですかね。ちょっと探すのが大変ですありがとうございます。もう一方は来てくれてないかな。はい、こんばんは。こんばんは。どうもどうもこんばんは。自己紹介を軽くお願いします。はい、ユースの沼からやってまいりました、おいちと申します。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。タクト、はい、普段ユースを受けてる方の歓喜のツイートがめちゃめちゃ流れてて、あ、すごいなんか皆さん思い入れのある選手なんだなっていうのも感じたりもしたりしたので、せっかくですのでちょっとね、今日さっきお願いしたんですけどご紹介いただくことになりました。ありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそ。はい、じゃあちょっと順番にお聞きしていきたいかなと思いますが、はい、まず、木村拓斗選手キャリアについてですね、まあ、ユースプライマリーから育成組織で、進んだ後、まあ、トップ昇格ならずに明治に進んだということなんですね。はい、そうですね。まずちょっと小学生のところから、僕が知っている限りをちょっとお話しさせていただくとですね、すごい、はい、はい、まあ、それがやがてあの後の話につながるんですけど、うんうん、まず小学生の時は前目の選手でドリブルを結構武器にしてたらしいと。へ、うん、サイドアタッカーですね、いわゆる、うん、で、ジュニアユースの頃からちょっと、一列下がってサイドバックをやり始めまして、うんうんうん、でもうここからはもう、マリノスユースのサイドバックらしくというか、今のマリノスのサイドバックらしくですね、うんうんうん、もう住所不定みたいな感じでどこにでもいるんですよね。どこにでも、もう金井隆とか、小池龍太 のプレーを想像していただくと分かりやすいかなとああいう感じです。はい、のサイドバックを繰り返してましたと、うん、で、やってたんですけれども、高校3年生の時に、うん、JUS カップ優勝とかあったんですが、うんうん、上がれず明治大学っていうところでやってたんですが、明治大学がですね3バックを敷くところで、うん、小池龍太みたいなサイドバックよりもですね、そうですね、広島の藤井とかだとイメージつきやすいかな、あと柏とか、うんうん、めちゃくちゃ走れる、一人でサイドを切り盛りするみたいな、上限のできる的なね、はい、もっとアスリート能力の高い人が欲しいみたいな感じだったんですね。で、まあ、となったんだけども、ただ真ん中でちょっと潰せる選手が欲しいよねっていうところで、彼が、ボランチとして起用され始めましたと。で、これが一つ転換点だったんですよね。うん、で、2年生からボランチとしてだんだんとこう、まあ、安倍修斗とが、1年生の時の4年生だったりしたので、まあ、いいロールモデルもいっぱいいたので、そこを、吸収しながらと本人のインタビューにもあったんですけど、はい、そこでだんだん と、ボランチとして名を売り始めまして、もう今4年生で、今明治大学がリーグ1位、うん、で、アミノバイタルカップっていう、まあ、カップ戦も、うん、無事決勝まで駒を進めるっていう、まあ、強豪中の強豪の状態なんですけど、うん、まあ、その中で攻撃と守備の中心を担ってるっていうことで、まあ、大学屈指のボランチとして、改めてマリノスに入り直したっていう形ですね。なるほど、 そうなる、そういう経緯があるんですね。ユース卒だからっていうだけじゃなくて、純粋に能力が高いボランチとして、まあ、声がかかったというか。そうですね、多分ですけど、まあ、詳しい話というかちゃんと聞いたわけではないというか、うん、僕もよく知らないんですけど、まあ、確実に他の J1 クラブも、声をかけただろうと思います。うん、まあまあまあ、そうですよね。なるほどね。でそのマリノス入った後のおじさんの想像できる形はどういう形なんですかね。要は来年から彼がどういうふうにプレーしていくかってことですよね。はい、はい、まあまあ、彼のプレースタイルが、まあ、端的に言ってしまうと、マリノスのらしい、マリノスの育成らしいテクニックと、まあ、うん、明大とか大学サッカーらしい球際の強さの泥臭さ のハイブリッドみたいな選手で、まあ、ボランチとサイドバックどっちでも考えられているっていうふうには、力坂かなの彼のインタビューで、うん、まあ、マリノスの首脳陣にもそういう話はされたよと言ってまして、なんで運用というか、使われ方としては、まあ、去年までの和田拓也と近いのかなと、うん、
いうふうに思いますね。のもっとアスリート色が強いってことですよね。そうですね、まあボランチだったらガツッと当たれる和田拓也って感じで、当たれる和田拓也、戦えるタイプですね。そうですね、筋肉のついた和田拓也。はい、すごいな、すごいな。サイドバックだと小池龍太に近いかなみたいな形です。なるほどね、うん、はい、ありがとうございます。はい、彼のパーソナリティってどういう感じだったでしょう、どういう性格というかあります？そうですね、ちょっと僕自身がですね、彼 が高校3年生の時から僕がユースを見始めたので、そこら辺はですね、さらにこうあのナウテのヤクザたちがの方が存じ上げてるとは思うんですが、まあ、よく僕が見てた中で気づくのは、もうとにかくよく笑ってて、あんまり彼が一人でポツンとしてるとこって見たことがない。何かしら後輩にあの絡んだりとか、まあ、同期 と、笑い合ったりとかっていうところがあって、よく笑顔を見る子なんですよね。まあ、ただその一方で、あの1年生、3年生の時かな、前に1年生の津久井匠がいたんですけど、いて、あの縦関係で試合をやってた時があったんですけど、彼木村くんがサイドバック、津久井くんがウィングっていう形で、もうあのすっごい上司みたいな形で、違う、右、右、元右、みたいな感じでこう、指示を飛ばしてたところを見たときは、もう、なかなか、言うことは言う選手だなと。ウィングを操る系サイドバックになる可能性もあるってことですかね。そうですね、まあ、関係性という、人と人とのヒューマンスキルっていうところもかなり、たけた選手だと思うので、あまり孤立したりとかせずに、ズバズバ言うものは言って、要求はしつつって感じじゃないですかね。そこら辺も多分あれですよね、最近のマリノスのスカウトの項目に入ってるであろうと思うんですよね。そうだと思いますね。あとは明大のサッカー部の、まあ、方針でもあるところではあるので、なるほど、はい、かなりパーソナリティとしてはフィットするかなと。はいはい、あとはですね、木村拓人選手についてユース時代の思い出みたいなのもしあればと思うんですけれども。いやー、そうですね、もういっぱいありすぎてちょっと尺を考えなきゃいけないんですけども、やっぱあの有名どころというか、もう語り草になってるのがですね、まあ、先ほど成さんにもお話あったあの J ユースカップですね、はい、の決勝の、2対1で清水ユースに勝ったんですが、その時の2点目が彼だったんですね。そうなんですね。はい、でもう実に彼らしいというか、あの小池龍太が同じ動きしてても何らおかしくないみたいな、なんかこう実にマリノスのサイドバックらしく、こうスルスルっとこうウィングが空けたスペースを上がってって、ペナルティエリアまで、でウィングのように入っていって流し込むみたいな、そこを見た時に、あ、マリノスのやりたいサッカーってきっとこっちなんだなっていうのを確信が持てたっていうのもありますし、で彼自身がかなりその形をずっ と、1年、はいはいはい、もしかしたらもっとかもしれない、狙い続けててっていうのがやっと結実したっていうところなんで、あのあれですね、2019年の遠藤啓太が狙い続けたシュートをやっと最終節で流し込んだみたいな、あれに近い感慨が僕の中ではありましたね。だからちょうど2018年の J ユースカップですよね、はい、前にあのユース特集でフットリコのスピンオフの金井さん教育に出ていただいたときにおっしゃってたと思うんですけど、はい、まあ、マリノスがそのなんですか、明確にポジショナルプレーに取り組む前からもユースは取り組んでいたよって話を確かされてたと思うんですけど、はい、それが積み重なっているってことですよね。そうですね、かなりもうそれこそより中学生の時とかも、もっとポジションレスというか、うんうん、あんまりこのポジションの人はここっていう風に縛られたりはしてないやり方をやってたと思うんですけど、それがあんなにバチッとはまってあのスピード感でゴールまでっていうのは、うん、そうですね、2018年のマリノスユースが一つ形を見せたというか完成形を一個見せてくれたなっていう気はします。見たかったですねそう言われるたびに思うんですよね。あ、そうなんだっていうあ、フルタイムの試合が YouTube にあるんですか。公式が載っけてます。 J リーグ公式に載っけてますので、いや
ちょっと後で僕のツイッターでリンクをお送りしますね。はい、ありがとうございます。じゃあ最後にですね、まあ、おじさんも含めて、おじさんの、ま、周りのそのユース好きな方も どういう思いというか、その入団が決まったことへの思いみたいな感想みたいなのって教えてもらえると嬉しいんですけど、うんうん、そうですね、並みいるユースファンの皆さんの代表としてここで喋るのはなかなか心苦しいものがあるぐらいですね。皆さんいろいろな思いをこう彼の中にいろいろなストーリーを描いてたと思うので、一言ではまとめにくいとは思うんですが、僕の話だけするなら、本当に彼の動きを見ててすごくマリノスはこうやりたいんだとか、マリノスユースはこうやって戦っていくんだっていうところを見たっていう意味では、こう沼に引きずり込んだ選手の一人なんですよね。でその選手が、まあ、なかなかプロに行けるはずなんだけどなと思ってたら、大学出て、大学で4年間でも自分のポジションではない違うところでコンバートされてとかっていう紆余曲折を経てなんだけど、改めてそこで認められて戻ってきたっていうのは、まあ、率直に嬉しいの一言につきますね。はい。で、まあ、そういう、こう、エモーショナルなところもあるんですけど、まあ、マリノス育成組織 OB で大学に行った選手の出戻りって、最後は誰だろう。久しぶりですよね、結構ね。高野くん？高野亮ですかね。多分、その前が甘くないですかね、そうですよね。っていうところを考えると、はい、なかなか今までなかった。たんですよね、マリノスユースから大学にはいっぱい行ってたのに。そうですね。まあでも今大学で戦ってるマリノスの育成出身の子たちにも勇気を与えるというか。ああ、なるほど。そうですね。ちゃんと結果を出して、目に見える結果を出して、やってればちゃんとマリノスのスカウティングたちは見てくれてるっていうのをこう、彼の加入が一つエビデンスになるのかなと思うし、勇気が出てくるかなというふうに思いますね。その視点はなるほどですね。はい。他周りの皆さんの感じ、おいさんはどういう感じで見てるんですかね。そうですね。みんな泣いてますね。いいですね。もう何でしょうね。みんな多分自分がなんか昇進したとか。はいはい、何かよりも多分それ以上に泣いてるんですよね。僕もちょっと自身の就職とかそれ以上、その時以上に泣いてますね。なるほど。はい、はい、ここまでご紹介ありがとうございました。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。あれですよね、彼のことをブログの方でまとめていただいていると思うので、ありがとうございます。ぜひご紹介ください。はい、ありがとうございます。私のツイッターの固定ツイプロフィールから固定ツイートにですね、昨日3時まで、思いの丈をバッと書いた、やつがありまして、まあ、3時まで、テンションのままに書いたものではあるんですが、まあ、今喋ったことをより、深掘りしたり、具体的にどういうところが彼の強みなんだとか、で、どういう経緯なんだとかっていうところを、書いてはいますので、ぜひ、ご一読いただけたらなというふうに思います。よろしくお願いいたします。はい、はい、ご紹介おじさんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。島君もありがとうございました。ありがとうございます。はい、うん、いや毎度思うんですけどね、やっぱこう一人一人のストーリーがあるっていいですね。ね、しかもだからやっぱりですね、うん、そのティーンエイジャーが大人になる過程だもんね、うん、いやそうですよ、こうね、人間ドラマの中でも特に濃いパートかなと思うんですけど、ね、はい、ね、はい、楽しみですね。ちょっと見てみたくなりましたね。はい、と、はい、いうことで木村拓人選手加入お待ちしております。はい、はい、また来年。はい、はい、次いきます。はい、次がですね、トップチーム選手新型コロナウイルス感染症陽性判定のお知らせおよびトリコロールフェスタ2022開催延期のお知らせ、はい、はい、まずは新型コロナウイルス感染症の話ですね。はい、この度、はい、トップチーム選手3人に新型コロナウイルス感染症の陽性判定が確認されましたことをお知らせいたしますということで、7月20日の、検査で、判明しましたと。はい、で、まあ、1人
まあ、予選判定が出た後、クラブ独自の PCR 検査で、さらに、まあ確認がされたということですね。はい。はい、ちなみに、濃厚接触者はなしということで、そうですよね。大丈夫かな。そうですよね。濃厚接触者なしで判定されていると、判断しているということです。うん、はい。まあ、ちょっとね、今ね、だいぶ、流行の兆しが、兆しというかも流行してますね。はい、クラブもそうだし、はい、競技も関わらずって感じで結構広がってますからね。うん、そうですね。他クラブもね、もっとひどいところがあったりもする。うん、中止になった試合もいくつか ね、出てきてますから。ね、はい。はい、っていう状況の中で、J リーグの新型コロナウイルス感染症対応ガイドラインの方が、火曜日ですかね、更新されていました。はい、で、まあ、ちょっといくつか更新されているポイントあるんですけど、今回の、この検査で判明したような話に関連するところだけ、あきらくんご紹介いただけますか。はい、まあ、J リーグは定期的に実は検査を行っておりまして、まあ、これまでというか、ここ最近は週1回の検査をしておりました。でただこれが最近の第7波の、まあ、到来というか 7波に入りましたよということで見直しが入りまして、週2回と、改められました。で、まあ、この2回になった、まあ、本当に最初の最初ですよね、20日ということは。なのでまあ、そこでこう引っかかっているとこ検査が進んでって感じだと思うんですけど、これ多分他のクラブも同じような経緯なんじゃないかなと思いますし、何よりまあ今まさに第7波の真っ只中なので、これからひょっとしたら同じようなケースで増えていく可能性あるんじゃないかなと思いますね。そうですね、はいはい。まあ、ちょっとまた落ち着くタイミングまで、なんていうんですかね、まあヒヤヒヤって言い方ちょっとあれですけど、実際にね、かかって、症状が出たりっていう方もいらっしゃると思うので、そうですね、まあ、ちょっと、まあ、J リーグ全体としても気をつけてやってきますよっていうお話になりますよね。はい、あと、まあ、はい、関連した話でいくと、はい、野々村チェアマンが今、発言してたんですけど、まあ、こうやってこう、まあ、選手が出て、選手に陽性者が出て、まあ、それでこう感染状況を鑑みて、まあ、プロトコル上はこの後クラブの独自の検査をやった後に、試合の開催をするかどうかって検討に入ってくださいみたいな流れになってるんですよ。でこの時の検討の判断材料が保健所だったりとか、まあ、行政機関だったりとかっていうところにこう、まあ、判断を仰ぐというか、まあ、ちょっとこんな感じなんですけどみたいな話をして、こう協議をするような流れになるみたいなんですけど、その保健所の指示がどうやら自治体によってこう異なってきているらしくて、まあ、この医療逼迫の状況だったりとか、体制と話したらいいかな、はい、そうなんですよ。で那覇の影響でこうブワッと広がってるもんで、なんかこういろいろあるらしいんですね。ってなった時にこう試合の公平性、試合開催に関しての基準がちょっと場所によってブレちゃったりしてるっていうのがあって、あ、まあ、そうか、これちょっといろいろまあ、そのなんていうんですかね、リーグとクラブの方でこう話し合いをして、はいはい、まあ、別にこう基準点みたいなものを探っていく必要があるかもね、はいはいはい、みたいな話をしているので、はいはい、ひょっとしたらそのあたりも今後ガイドラインで修正が入る、修正というかこの改定が入っていくかもしれないなというのも合わせてご紹介をしておきたいなと。競技としての公平性みたいな話ですよね。そうですね、はい、あ、そこはこの人数でできるのになんでここできないんやみたいな話が出てきたりする可能性があるので。そうですよね。そうなんですよ。こればっかりはね、もう相手がウイルスだって、はい、はい、という、コロナウイルス感染症陽性判定のお知らせでしたが、まあ、それに伴いまして、はい、そうですね、トリコロフェスタ2022の開催延期のお知らせが、クラブから出ております、うん、2022年7月23日土曜日に開催を予定していた横浜 F マリノストリコロフェスタ2022につきまして、昨今の新型コロナウイルス感染症の感染拡大およびトップチームの新型コロナウイルス感染症の感染状況を考慮し延期することを決定いたしました、はい、なお代替開催の有無や大体開催時の形式、時間等の情報については決定次第公式サイトにてご案内します、トリコロフェスタは皆様からの温かい応援やご支援への感謝の気持ちを込めて開催するものです。改めて今年の開催実現に向けて再調整を進めてまいります。楽しみにされていた皆様にはご迷惑をおかけし深くお詫び申し上げます。何卒ご理解、止まりますようよろしくお願い申し上げますということでした。
はい、はい、まあしょうがないっすよね。はい、あのまあ皆さんもおっしゃっている通り、まあ賢明な判断ですし、英断だったかなと思いますね。何よりコンディション第一やっていうのがあるので、うんうん、プロの選手なんで、いやまあだからこの決定もまあ早い、まあ当然だし早かったから、うんうん、やっぱ結構僕は逆にやっぱクラブへの信頼感というか、うん、結構強くなったなと僕はこの出来事は思いましたね。あのちゃんとやってくれてるなと思って、うんうん、はい、だしまあオンライン開催というかあの、まあ、オンライン配信なので、うんうん、これ融通が聞きやすいっていうのもあったかもしれないですね。これ例えばですよ、会場代とかね、例えばあのリアル開催だったとしてはいはい、はい、会場を抑えてるとか、まあね、みたいなことになっちゃったら、ね、そっちの方がね動かすの大変なので、まあまあまあはい、まあでもそれで実際にねイベントはまあ中止になってるもの、特に舞台がね、うん、いっぱい中止になってますけど、はい、はい、まあ、オンラインだからこそね迅速に動けたかもしれないですね、うんうんうん、はい、まあ、あのまあ代表のみんなも帰ってきて、うん、はい、そう7人いっちゃったからね。はい、そうあのフルメンバーでね、はい、できればいいかなと思ってますね。はい、はい、ちょうどあの今ツイートで宮川さんでしたかね。あーそうですね、それはちょっと残念だ。ブートキャンプ当選してたのにっておっしゃってました。次回までに取っておきましょう。これねなんか繰り越しでしてほしいですよね。いやさすがに考えてくれると思いますよ。優先参加交渉権をねえ。はい、はい、ということでした。はい、はい、次いきます。次からは小ネタになります。はい、まず一つ目はですね E1 選手権、日本代表対香港代表戦が行われまして、日本代表は6対0での、はい、快勝、大勝でございました。はい、はい、西村拓真選手がですね、そう鮮烈デビューね。あの2点目何よ。あんなミドル持っとるんかいっていうね。ねえ、あれマリオスでも見せてよみたいなね。そうねえ、そうそう、だからあの位置だからさ、特にね、出しいよね、うん、レオの落としにね、そうですね、はい、そうですね。皆さんも多分ね、驚愕されたんじゃないでしょうか。この試合は先発にだいぶ出てましたね、はい、そうですね、畑中選手、岩田選手、藤田、ジョエル千葉選手、千葉選手、うん、水間浩太選手と、で途中出場で宮市選手も出ましたと、あと小池君だけ。そうですね、そうですね、はい、小池龍太だけですね。はい、あの宮市君へのフィーチャーもかなりテレビ上すごかったですね。まあ10年ぶりの代表復帰ですからね。うん、うん、あでまさにあの松井がね結構コメントしてましたね、うん、宮市君について、うんうん、はい、あの苦しんでる姿をその海外で見てたからって話もされてたり、うん、面白かったですね。その解説も結構話題になってたのかな。岡田さん、岡田武さんと、はい、松井選手でしたが、あのね、いいあれでしたね。よかった。僕個人的には、はい、本当に個人的になんですけど、はい、まあ、水沼コータのクロスに合わせた町野のゴールが良かったです。うん、もう今はねマリノスじゃないですけど、うんうん、まあ、ベルマーレで頑張ってて、マリノスから、まあ、彼はプロのキャリア始めてるとかだし、なんかそういった形でこうゴールが見れるのもね、うん、なんかこうなんて言うんでしょうね、ひとしおって言ったらあれですけど、だし、なんか昔の代表戦っぽい感じしましたよね、ちょっとね。ああ、俺たちの代表。そう。ちょっと昔のね。はい。懐かしい感覚だなと思ってみました。確かに。いや、町田君は見違えてますね、本当にね。うん、いや、よかったって言い方ちょっとあれですけど。まあ、頑張りましたね、よかったね。はい、まあ、彼の道は歩んでるところですね。はい、はい、はい、そうですね。あと相馬選手が2ゴールでしたと。はい。はい、次の試合が日曜日だっけ？はい、日曜日ですかね。はい。ね、この日はマリノスセットがだいぶ使われたので、うん、どうなるか分かんないですけどね。まあ、間空いてるんですよね。そう。ちょっと不思議な日程なんですけど。だけやたら空いてるよね。はい。はい。ので、まあ。まあ、ちょっと温存でもいいんじゃないですか。韓国戦見たいですよ。まあ、そうですね。うんうんうん、まあまあ、韓国もね、あのワールドカップ出る国なので、うん、そこでこう調整というか、まあ、どんな感じのこうレベル感でくるのかなみたいな ね、見れるかもしれないので。はい、まあ、最後はミックスしたのが見れるかもしれないね。はい、もう少し。はい。はい。という日本代表の試合でした。はい。頑張ってください。はい。はい、次いきます。
はい、次はですね、木田選手 J1 リーグ出場200試合記念グッズ受注販売のお知らせよ、来ましたよ。はい、あ、そうか。はい、僕が紹介します。はい、2022年5月18日浦和レッズ戦にて木田拓也選手が J1 リーグ出場200試合を達成いたしました。はい、この、記録達成を記念し J1 リーグ通算200試合出場記念グッズを発売いたします。うん、F マリノス一筋で達成したキャプテンの素晴らしい記録を記念グッズでお祝いしましょうと。はい、うん、ですね。はい、記録達成日は、まあ、さっきのレッズ戦ですね。はい、浦和戦。はい、で予約期間が明日の10時から、はい、7月31日日曜日の23時までとなっております。はい、はい、トゥコロール1オンラインショップでの発売です。はい、物は3つですかね。はい、そうですね。出場記念ユニフォーム、日本最近やるねこれ、26,400円。はい、はい、出場記念フォトフレーム、はい、4,400円。はい、出場記念タオルマフラー、2200円となっております。はい、私は9月下旬からということです。はい、はい、いや、さんのね、そう、改めてね、うん、F マリノス一筋で達成したっていうところ、これ久しぶりですよね、うん、本当にね。うんうん、だし、いやタオマフ出るんだ。結構発色良さそうですよね、しかもこれ ね最近のやつだよ、あの例のね。そうそう、あの使う用じゃなくて、ね、飾る用だ、見せる用だと思いますよ ね。本当だったらあれ、あれこそねサインもらいたいよね。いや、そうです ね、ここにサイン入ってたらいいですよね。サインもらいに行けたらいいですね。うん、まあまあまあ、まあ、はい、という木田さんの100試合出場記念グッズでした。まあ、だから、はい、ある意味そのね、在籍期間は長いわけじゃないですか。そうですね、なんだかんだ、ね、それで出場200試合を達成したっていうのは、逆にそのまあ下積みとは言わないけど、うんうんうん、を経てこの何年間で重ねて200試合に達成したっていうのもまたなんか味があるというか。そうですね、今年彼10年目なんですよね。そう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 、そうなんだよ。改めて見ましたけど、いや、はい、というグッズのご紹介でした。はいはい、次いきます。次もすごいですね、プレゼンター募集、7月30日鹿島戦、うん、マリノス君 J1 リーグ通算500試合出場。出た、さっきの200試合の次にかぶせてきちゃった、ね、500試合出場の、記念品贈呈セレモニーが開催されるそうです。はい、はい、我らが愛するマリノス君が7月30日土曜日鹿島アントラーズ戦にて J1 リーグ通算500試合出場を達成いたします。この記念すべき記録達成を祝し、キックオフ前に記念セレモニーを実施することが決定しましたということで、うん、マリノス君の、記念、500試合出場記念セレモニーのプレゼンターを募集するそうです。はい、はい、トリコロールメンバーズ2022会員、年次会員もだし、レギュラー会員もどちらもですね、うん、はい、有料会員ですね。あ、そうですね、はい、すいません、はい、を対象に、セレモニープレゼンターを2名募集いたしますと。はい、はい、それの募集、この募集の仕方ってやったことあるんかな、これなんか見なくない、でも久しぶりに見たような気がしますよね。そうだよね、違うかな、パンダさん行かないと分かんない。ここ最近プレゼンターのなんか事前のなんか、そうそうそう、ね、なんかそれ自体が久しぶりな気がする。あ、そうかそうか、な、はい、ですね、募集というか、募集はですね、鹿島戦当日の15時から17時の間に、うん、東ゲート側場外大階段した、うんうんうん、トリコロールメンバーズテントに行って、はい、そのテントでトリコロールメンバーズ会員証を専用端末にタッチすると、うん、応募ができるそうです。なるほど、エントリーができると、はい、で、当選者の方には、集合場所や時間を含め当日17時半ごろにトリコロールメンバーズにご登録の、メールアドレス宛てに連絡をしますということです。うん、はい、じゃメールチェックしないといけない。はい、この形は新しい気がしますね。選手の時そうだったっけ、なんか事前じゃなかったでした、これまでの応募の時って。ねえ、違うかな、ねえ、なんか
当日行ってタッチで終われるって、うん、久しぶりだよね。そうですよね、はい、サクッとね。しかも3時5時っていうのがいいですね、はい、この時間にぜひお越しくださいと。まあまあ、そうかそうかそうか、トリコールランドに。そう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 、そういうことですよ。あ、見ちゃうね、まあ、キッチンカーね、あの並びながらとか食べながらとかゆっくりこうお待ちいただけるような感じになる、はいはい、中田浩二とのあの、あ、そうですね、トークショー見ちゃうかもしれない。ありますもんね、うん、はい。で、一緒に、そう、はい、もう一つ、ね、これも結構話題になってたかな。これね、また500試合を記念して東ゲート前に巨大バルーンが登場。ぜひマリノス君と一緒に思い出の写真を撮影してくださいということで、東ゲート前にすんげえでっかくて光ってるやつが出てるそうです。これイメージ図もまあまあまあって感じでしたけど、うん、あのね、後日、そう大谷さんが上げてらっしゃったやつかな、うんうん、ツイッターで、あの鈴木彩希さんが隣にいらっしゃると、すごいよ、ね、結構でかくないですかこれ。びっくりしたねえ、うん、これ、まあ、フォトスポットには間違いないんですけどぜひぜひ、はい、これリミックスさんが作ってくれたとか、まあ、さすがにないか。どうなんでしょうね、ずっといるのかなこの人この人ね、この人いたらいいね、ずっと。だって、あ、そうです、ちゃんとね、試合終了の30分後まで、あ、結構いますね、この人いるそうなんで、この人、ね、東ゲートに来て一緒に写真撮りましょう。これ確か、うん、あれですよね、あの国立の清水戦の時もパルちゃんいましたよね。いたっけ、でっかいやつ。ここまで、いや同じぐらい、もうちょっとちっちゃかったかなぐらいのがバルーンでいたんですよ。流行りなんですか、メインスタンド側にいたのかな、うん、流行りかもしれないですね、うん、はい、はい、ぜひ写真撮影に訪れてください。新しいフォトスポットの予感だ。はい、夏になっていいですね、はい、その夏の夜のね、終わった後に写真撮るとね。はい、次いきます、はい、同じ試合ですね、はい、はい、ザ・クラシックの特別演出プレゼンテッドバイリミックス電機を実施についてのお知らせが出ています、うん、はい、お知らせちょっと前にね、出たかな、ちょっと時間は経ちましたけどご紹介をしますと、J1 を舞台に30年間続く、あ、唯一続く鹿島アントラーズとの試合が、日産スタジアムで開催されます。本試合は今年もザ・クラシックをテーマとして実施し、スタジアム内外でさまざまなイベント展開が行われますと、はい、うん、この度イベントの目玉として試合前に特別演出 を実施することになりましたのでお知らせいたします、はい、はい、共にスタジアム場内をトリコロールにライトアップし伝統の一戦を盛り上げましょうということで、はい、特別演出リベンジですね、はい、ですね、うん、はい、やること、1、オリジナルライトを来場者全員ビジターサポーターズシート除くに配布しますと、はい、はい、会場では青白赤のオリジナルライトを来場者全員に配布します。ランダムでの配布なんだね、うん、でどの色を受け取るかは当日のお楽しみ、だからマーブルになるんだね、はい、そういうことですね、多分バラバラに分かれて、ね、はい、ね、はい、はい、今回の演出はスタジアムにご来場される横浜 F マリノスのファンサポーターの皆様と共に作ることを目指しておりますのでぜひご参加ください。はい、で、それを振ってる間に、盛大な光の演出があるそうです、はい、はい、これも初めてだよね、これもひょっとしたら僕リベンジかなと思ってて、あでもよりすごいのにしたんじゃないこれ、いやかもしれないですよ本当に、はい、スタジアムに複数台のトリコロールレーザーライトやスモークを設置し、うん、試合前のザ・クラシックを光の演出で盛り上げます、はい、選手紹介前からスタジアムを暗転し通常ナイターゲームに実施されているトリコロールギャラクシーとは一味違う演出で選手入場キックオフに向けたスタジアムを彩りますと、はい、でこれのあれですよね、イメージ図が出てたよね、出てましたね、これすごいよね、なんかこれライブじゃないのんみたいな、ねえ、かきょっとなんかでっかい格闘技イベントみたいなUWF 系な感じ90年代90年代、そうそうそう、すごいですねこれ、これはすごいですよ、うん、当日もねこれものすごい数配るじゃないですか、うん、だしまあ、なんかこのペンライトね、うん、選べないし色、うんうん、自分で持ってってもいいんじゃないかなって思うんですよ、ね、あ、そうだね、うんうん、だからこれを持ってくからとかじゃなくても全然もっとこういろいろやりたいなって人は全然自主的に持ってっちゃっていいんじゃないかなと思います ね、はい、もらったやつと自分を持っていったやつとでバルロ持ってもいいと思いますし、うん、はい、はい、あと個人的にはというか、はい、まあ、いろんな人が言ってますけど、うん、青が多めの方がね
マリノスっぽいトリコロールになるんで、うん、そうだね、はい、あ確かにそうか、だからあれかもね、自分で持ってくる人はなるべく青にしといて、そうそうそうかもしれないですね、そうすると綺麗かもね、青くなって、はい、青がいっぱいある中にこうところどころ白と赤がこう差し色で入ってくるみたいなね、そうだったらアナランスの良さそう、すごいな、ねえ、ちょっと気になりますねこれね、これ気になるね、はい、いやこれは絶対成功しましょうはい、はい、という、鹿島戦の、入場演出ですね、はいはい、でした。ちょっと他にもね、もう鹿島戦のいろんな情報出てて、うん、なんか可愛いパネルが設置されたりするみたいなんですけど、まあ、ちょっとそれは来週以降に、はい、ご紹介したいと思います。はい、はい、次です、はい、マリンお誕生日会開催のお知らせ来ちゃったよ。これ、ね、やるよね。やりますね。やるけど、はい。前回のフットリコでもお話ギリギリお話ししましたね、確か。そうですね、はい、8月10日水曜日は横浜 F マリノス公式キャラクターマリンのお誕生日です、はい、トリコロールワンスタジアムショップでは8月14日日曜日湘南戦の次の日かな、そうですね、はい、に、マリンお誕生日会を開催いたします。新型コロナウイルス感染症、はい、拡大防止のためお誕生日会は今年も完全予約制とさせていただきます。ご応募ご来店お待ちしております、はい、ということで、はい、完全予約制 で、 あれです、ね、時間帯が例の区切られてるやつですね、はい、予約時間帯が、6つに分かれていて14時20分、14時30分、14時50分、15時0分みたいな感じですね、はい、で 6回ありますと、はい、まあ、密にならないように、一組ごと均等の時間で触れ合う時間を設けますと、はい、で触れ合う時間はお客様とマリンの時間になります。お祝いのメッセージを直接伝えたり、一緒に記念写真を撮影したり、プレゼントを直接渡すことができます。マリンとの特別な時間をお楽しみくださいと、うん、いうことで、応募フォームから、簡単なアンケートにお答えの上ご応募くださいということです。はい、応募期間は、7月25日月曜日から7月29日金曜日まで、で当選された方には8月1日月曜日から順次、メールで、当選が送られてくるそうです。なるほど、はい、来週ってことですね。そうですね、はい、はい、予約は先着順ではございません、お一人様1回のみ、複数回応募しちゃった人は最後の応募だけが有効になります。うんうんうん、はい、っていう感じですね、はい、これまあ、大きく2つ気になることがあって、はい、まず1つはお誕生日グッズが出るのかどうか。出るんじゃないかな。マリノスケの時はね結構出ますよね、うん、っていうのが一個と、うん、あとマリンちゃんへの差し入れが何なのかなんですよねそれこそマリノスケの時はね、はい、まあ、オレンジジュースを持ってる人が結構多いじゃないですか、はいはいはい、これがマリンちゃんになるとどうなるのか。だってマリンちゃん好きな食べ物言ってたよね。ねえ、あれ、生物持ってくるんですかねとか、何なんだろうじゃあ、はい、そうそう、気になるところですね、はい、あとあれですね、パンダさんが見つけてましたけど、うん、LINE ライブであマリンちゃんのお誕生日会は配信されるようですので、ね、その模様はね楽しめるんじゃないですかね。確かに確かに、それは見てみたいな。いやイベントが増えますねマリノスさんね。ねいや本当マリンはすごいですね。マリンの仕掛けはこれはぐいぐい来てますね。結構ね、もうこの間のユニフォームの発売とか、ね、どこぐらいまでがね想定内なんだろうね。気になりますねちょっとね。気になる、うん、分かんない。もうこれぐらいは全然想定内ってぐらいの人が考えてるのかもしれない来年どうなんのよこれ、今年でこれだったらねえ、まあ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 とか、はい、マリンのお誕生日会でした。はい、はい、続きます。ザ・デイボリューム37が公開されております。出た、はい、最新ボリューム37の見どころは、オビ選手気合の選手送り出し、松原選手せっかくのねぎらいが、木田選手のキャプテンシー、大然とアドの凱旋となっておりますが、うん、僕は見てないので明らかに教えてください。はい、まあ、久しぶりのザ・デイですね。まあ、長らくこう、まあ、追っかけられているドキュメンタリーですけど、今回はACL から帰ってきた後ですね、5月の初めぐらい、まあ、名古屋戦からあれ何戦だったっけな、三沢の試合だったんですけど、うん、そこまで
バックカバーされてて、あの見どころはさっきあの成さんが読み上げていただいたあの4つのポイントかなと思いますけど、これに加えて、まあまあまあ、でもこれ加えてっていうか、この3つ目かな、僕が一番印象的だったのは、あの浦和戦の後の、まあ、試合後の記者会見あるんですけど、ここに木田選手が出ていったもう理由みたいなのを彼が自分自身の口で語ってて、おそれはぜひ見てほしい。それは見ないかんね、はい、っていうちょっとティーザー的な感じになりましたけど、はい、ぜひぜひご覧ください、はい、いい感じの紹介ありがとうございます。はい、はい、というザデイでした。はい、はい、ですね、時間がまあまあなので、どうしようかな、あですね、うん、最後これにしようかな、マリノスサッカースクール、新吉田校にてエスパルスサッカースクール生を招いて女子交流戦を実施しました。はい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 、はい、これやってんのかな、今までもやってるんですかね、聞いたことなかったような気はするけどね、はい、マリノスサッカースクールのツイッターアカウントが、つぶやいていた、結構前なんですけどね、7月18日ですね、うん、はい、結構前でもね、割と最近ですね、祝日ですね、はい、本日新吉田校にてエスパルスサッカースクール生を招いて女子交流戦を実施しました。折り天国立決戦に続き交流戦も熱い戦いでした。エスパルスサッカースクールの皆さん、ありがとうございました。また一緒にサッカーしましょうということでね、いいですね、こういう取り組みはどんどんやってほしいですね、うん、あの女子チームっていうか、まあ女子サッカーのチームが増えたとはいえまだまだって感じだって話を聞いてるので、まあ、こういう感じでこう裾野がどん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 広がっていけばね、うんうん、まあ、プレーの機会も当然だし、うん、まあ、こうやってこう交流の機会にもなっていくので、うん、いいですよね、うん、こういうのはね、下部組織同士で、ね、その交流戦やったりするとやっぱ意識するよね多分ね、うん、まあね、こう、まあ、自分の好きなクラブとか、まあ、そこの地域にあるクラブに入ってやってると、まあ、どうしてもこう意識するものあるんじゃないかなと、ね、自分たちと同じようなことを状態で、まあ、サッカーをやってるっていう、うんうんうん、そうそう、子たちが自分たち以外にもいるっていうのも結構いい刺激なんじゃないかなと思ったりしますね。確かに確かに、他のチームとやると、まあ、ある意味こう切磋琢磨の面もあると思いますけど、うんうん、それがこう励ましになることもあるんですね。そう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 、がいいかなと思うし、確かにね、しかもね、その折り天国立決戦でやったエスパルスとやるっていうのがまたそうですね、これどっちが勝ったのかな、気になるな気になるな結果書いてないですからね、書いてないですね、はい、はい、という、取り組みのご紹介でした。はい、はい、本日は以上にします。はい、最後のコーナーになってしまいました。はい、はい、よろしくお願いします。はい、ミックスゾーン出てこいや。はい、はい、このコーナーはリスナーの方にスピーカーに上がっていただき、モデレーターやリスナーに聞きたいこと、告知したいこと、マイナス関連、パートナースポンサー様関連のタレコミなどをお話しいただけるコーナーです。はい、これこそはという方はアプリ社の手のボタンをタップしてお気軽にお知らせください。お願いします。はい、はい、今日は僕が聞きたかった木村拓哉選手のお話が聞けて、もう満足しちゃいました、はい、いや、わかります、わかります、はい、あ、木村拓哉選手 の、 あのせっかくお話いただいて皆さんにもお聞きいただきたいなと思うので、うん、通常あのフットリコンのアーカイブは、まあ、丸ごとアーカイブしてるんですけど、はい、木村拓哉選手のところだけ切り出して別で作ろうかなと思ってますので、YouTube かな、はい、ぜひそこだけでもあの皆さんにあの教えてあげていただけると嬉しいなと思いますね、うんうんうん、結構面白かったですよね、はい、選手のイメージも、ね、こうできますしね、はい、おじさんありがとうございました。ありがとうございます、本当に、はい、はい、お待ちしております。ハッシュタグを拾っていきましょうかね。はい、お願いします。ちょこちょこっと。はい。せっかくなんで、まあ、最初の方がちょっと遡りつつ見ていこうかなと。うん、皆さん明日ね、トリフェスがなくなってどうされますかね。確かに。予定がね、まあ、変わっちゃったんでしょうがないんですけど。マリノス的な活動するのか、別のことをするのか。
本質的な活動ってなんだろうね。動画見まくるとかしかないよね。確かに。衣替えにしてはもう真夏だしな、みたいな。とりあえずトリコロール1に行ってみるとか。ねえ。鳥はやってますもんね。そうですね。やってるかな。うん、はいはいはい。やっぱりユースコーナー、反響というか、ご感想たくさんいただいてますね。はい。ありがとうございます、本当に。あとは、日曜日、そして水曜日の代表戦にどうマリノスの選手が出てくるのか気になる。はい、うん、確かに。そうですね。週休メガネズは盛り上がっております。そうだそうだ。昨日ね、生放送があったんでしたっけ、うん、ライブが。まだ見れてないんですけれども。あ、はいはいはい。コータの話題中心で、うん、水沼親子の話ですね。なんか金井隆の話も出てきたって聞いたんだけど。まあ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 同い年ですけど。ミニコアとアザミのアザミの FC。そうですね。あ、当日プレゼンター、あのマリノス君の500試合、うん、当日のプレゼンター久しぶりの募集、うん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 、確かに倍率高そうですね。まあ、結構あれかな、あ、まあコロナ禍っていうのもあるけど、あの親族の方とかね、うん、ゆかりのある方が多かった。はい、あの来られる方が結構多かったかなって気もしますよね。今回これマリノスくん、マリノスケじゃないんだみたいなね。そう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 。で、ご家族じゃなくていいんですねみたいな。そうそうそう。マリノスくんゆかり、まあマリノスくんゆかりの人いっぱいいるもんね。いや、そこがなんかマリノスくんだなと思いました僕は。その一般公募にするっていうのは、いや、さすがマリノスくん。確かに。あ、そうですね、トドロキのチケット、うん、今週の日曜日ですよね。そうですね、そうですね。おー、はい、明後日そうです、よかったね、言うといて、24日10時ですね、うんうんうん、はい、10時に一般川崎線、はい、一般発売になりますね。争奪戦なのかな。いや、今回もあれ、エリア、あ、でもちょっと広がったんでしたっけね、かな、うん、あの、まあ、従来の大きさぐらいまで、確かに、はい、あと川崎線といえば、川崎線といえばというか、轟といえば、うん、朝7時集合が話題になってましたけど、マリノスは、LINE で順番待ちを使いますって、はいはいはい、なってましたね。そりゃそうだ、はい、皆さん、あの、間違わないようにこの夏の朝7時に来てね、大変ですよ。ね、昔いつだったっけな、並んだことあったんですけど、うん、大変でしたよ。あれだ、あの天皇杯の時、柏の時、そうそうそう、柏の時、はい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 、あれの時も朝7時集合だったんですよね、うん、確か。いや、ほんとみんなよう並びにいかなと思って、藤沢まで帰れってめんどくさいよね。ちょっとね、まあ、まあまあいろんなとこにいましたけど、うん、時間潰して、ね、あ、ぜひぜひ、はい、お願いします。来た、こんばんは。こんばんは。こんばんは。あの、誰もいなさそうなので、ありがとうございます。こんなことで手を挙げていいのかっていうので手を挙げさせてもらったんですけれども、はい、ぜひお願いします。あの、ちょっと見てない方もいらっしゃるかもしれないですけど、さっき聞くまりで、うん、あの応援ショップの話があったと思うんですけれども、あの大倉山、東急東横線の大倉山駅のケーキ屋さんのピヨンさんっていうお店が、うん、取り上げられてたと思うんですけど、うん、ちょっと僕昔大倉山に住んでまして、うん、あの僕がこうちっちゃい時、小学生の時とか幼稚園の時とかのこう僕の誕生日のケーキは毎年そこにお願いしてたんですね。すげえ。めちゃめちゃ地元ですね。はい、あので、あのピヨンさんのちっちゃな情報っていう話で、はいはいはい、僕がちっちゃい時とかはこう戦隊ものだとか、それこそ、うんうんうん、あのボンバーだとか、うん、っていうのがこう絵をデコったケーキが欲しいっていうのをこう僕のちっちゃなわがままですごい家族、うん、親に言ってたんですけれども、うんうん、それのリクエストを毎年あの親がピヨンさんにこの写真をお願いしたいんですけどっていうと、めちゃくちゃクオリティの高いケーキを
毎年用意してくれるんです、ね、オーナーシェフの方が作ってるんですかね。ちょっと僕はまだちっちゃかったんでオーナーさんが作ってらっしゃるかどうかまでは分かんないんですけど、うん、1週間2週間前にこう写真を持ってお願いするとめちゃくちゃ完成度の高いケーキが用意してくれるっていうのが大倉山情報といいますかピヨン情報というので一つ本当に誰も出てこなかったのでちょっとこういう話もたまにはいいかなと思ってこういうの大事ですよマジで。そうかいいですね、誕生日ケーキお願いできるんですね。なのでお子さんがいらっしゃる方とかは結構いいんじゃないかなと思います、はい、なるほど。これマリノス君マリノス系頼んだらやってくれるんですかね。結構幅広く対応してくれるはずなので、ね、やってるとは言えないけどね、これでお願いしますって言ったら多分やってくれるんじゃないですかね。そうですね、こんな感じでってよりはこれでって言うと多分いけると思いますっていう話です。ぜひね、お祝いごとにはピヨンさんということでぜひです、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。全然関係ないんですけどエドマンさんですよね、セットプレーのエドマンさんですね。あ、そうですそうです。ちょっと全然関係、ちょっとここで変なアプローチしてもいいのかな、リクエストというか、あ、大丈夫です。お誘いっていうか違うな。最近マリノス、最近っていうかここ数年ってマリノスってセットプレー結構変わってる気がする、セットプレーの守備結構変わってる気がするんですよね。はい、マンツーの時代があって、はい、ゾーンの時代があって今併用してると思うんですけど、はい、それをなんか解説してほしい。なんでそうしてるのかとか、それのデメリットメリットみたいな、このメンバーだったらこっちがいいとか。なるほど。まあ、多分今おっしゃった通りで、昔というか2018年途中アンジェの最初ぐらいまでは多分マンツーマンで守備をするっていうやり方で、一時期多分2018年に多分3バックにした時期があったと思うんですけど、あの頃が、完全マンツーマン時代、ゾーン時代、ゾーン時代、はい、でそこから2018年の後半ぐらいから今の形になっていて、うんうん、それはどういう形かっていうと、ゾーンとマンツーを併用する形になっているっていうので、うん、具体的にはどうかっていうと、まあ、ゾーンの担当するのが大体、5、6人が担当して、あ、ちょっといいですかね、すいません、僕の言い方は多分あんま良くなくて、ごめんなさい。すいません、いや、ですよね、ゾーンとマンツーの併用っていうとなんかローテーションみたいに見えるんですけど、違くて、そうですよね、そうですね、そうですね、守り方に何人かゾーンで守ってて、何人かはマンツーでついてるっていう状態ですね。そうです、そうです、はい、6人ぐらいがゾーンを担当する人で、はいはい、4人ぐらいがマンツーマンを担当する人みたいな役割になっていて、どうしてもこう優先順位的にこうゾーンを守る人が、うん、ヘディングが強い人というか、そうですよね、うん、が担当するので、まあ、その中で残った4人の中から今3人がマンツーをするみたいな形になっているので、うん、まあ、どうしても、マリノス公式的には169cm、エルゴラ的には170cm の木田さんが、まあ、マークになるみたいな、はいはいはい、ですよ。なので、まあ、どうしてもこうちっこいイーズといいますか、小池龍太選手、木田選手、ジョエル選手とかがマンツーになっちゃうんで、はいはい、この前の良くないっていうか、そのそうです、ね、やられるパターンはあれですよ、山根君のやつが、多分ファン速攻選手に山根君だったと思うんですけど、はい、じゃあ山根じゃなくて、まあ、芯がつけばいいんじゃないかみたいなのは、はい、ちょっと守り方としては違うかなっていう。あ、そうなんですね。まあ、シーンは多分マリノスの中でもヘディングが1番か2番に強い選手なので、その選手はこう一番いてほしいところにいなきゃいけない選手なので、ちょっとそこを変えると逆にそのエリアを狙われてしまうので、ちょっと今の守り方としては相手の人につきましょうっていうよりは、まずはエリアを守りましょうっていう中で、その例えばこの前のリク君とかは、うん、確かにやられちゃったのは良くないかもしれないですけど、やられない守備をしようっていうよりは、うん、そのまず相手に 100% の状態でヘディングさせないようにしましょうっていう風なことがタスクになってる感じですね、うん、こう引き分ければこっちの勝ちみたいな感じですね。守備者側の方はそうですよね。そうですね、
負けなければ OK っていう守り方で、あの言い方悪いかもしれないですけど負けちゃったっていう、うん、結構じゃあなんていうんですかね、理にかなってるというか今のマリノスでそれを採用するのはエイトマンさん的には納得というか、あるんですか、ね、そうですね、結構 VAR とかになってくると、はいはい、マンツーマンの守備は結構手が厳しく見られたりとか、あ なので、あの1個前のワールドカップで VR で結構取られてるんです、はいはい、そうですね、そうですね、それぐらいから結構ゾーンだとかゾーンとマンツーをセットにするみたいなチームが結構増えてる感じですね。そうか、いや、もっといろいろ聞きたいですけど、いやいや、ぜひお願いします。すみません、ここぐらいにすみません、ちょっと、本筋と違うところで、いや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 、僕が聞きたかったです。皆さんすみません、僕が勝手に聞きたいことを聞いちゃいました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、大元の話は、大倉山の美味しいケーキ屋さんのお話でした。はい大倉山のケーキ屋さんがセットプレーの話につながるっていうなかなかジャンプしたな。そう、僕も結構だから、まあ、分かんないですよね、セットプレーの守備って全然分かんなくて、うん、まあ、ゾーンだったらもうやられるときスコーンとやるじゃないですか。そうですね、マンツーはまあ競り負けてとか、うんうんうん、でもまあそのマンツーで続けれる人っていうか全体の身長とかを考えると併用した方がいいのかとか、うん、どうなんだろうなって結構、ね、変わってたので、どう見たらいいのかなっていうのを聞いちゃいました。確かに、はい、めっちゃ分かりやすいとご好評いただいてましたので、うん、またこれに懲りずぜひ第2回第3回とよろしくお願いします。そういうあれなのかな、もうちょっと突っ込んだアドバンスド教育みたいな僕が期待だけです。失礼しました。続々と好評の声いただいております。ありがとうございますはい、これね、個人的に気になった話題でもあったんですけど、新横浜駅あるじゃないですか、はい、来年3月からですね、もう一個増えるんですよ。お、相鉄とね、東急がつながるんです。うちの近くに来るやつじゃん。そうですまあ、西谷駅から羽沢横浜国大駅、うん、まあ、今武蔵小杉経由で新宿まで行ってるやつがあると思うんですけど、うんうんうん、あれの他にもう一つ東急の東横とつながるラインができるんですね、うん、で新横浜駅行って新綱島行って日吉っていうのができるんですけど、この線路がとうとうつながったと、うん、本日話題になっておりました、はい、なので相鉄ユーザーなマリノスサポーターの皆さん、うん、朗報でございます。行きやすくなりますね、これでね。これって日吉から先は相鉄扱いなの？いや、相鉄としては確か新横浜までなんですよ。ああ、そこから先が東急。そうか、じゃあこっち側とか言ってすいません日吉新横浜間は東急だからちょっとコラボ難しそうって感じですかね。かもしれないですね、分かんないですけど。逆はいけるのか、セアとかね、そっちの方が来るんですね、はい、そうですね、そっちからね、その新横行きやすくなるっていうのいいですよね。はい、なので、まあ、帰りの道もね、分散が進むんじゃないかなと思いますね。なるほどね。これまでね、どんなルートで行くんだろうな、結構いろいろあったと思うんですけど、うんうんうん、それがこうよりアクセスが良くなったので、うんうんうん、はい、そっか、菊名で乗り換えなくて良くなるんだな、ね、そうだよな、はい、とか。確かにそうだね。来年開幕して、まあ、しばらくするともうこれに乗れる状態じゃないかなと。日吉よりも先からね、乗る人とかも、はい、東京方面から来る人ももしかしたら一本できちゃったりするのか。そうこれかなり大きい話だと思いますので、ね、ぜひ、うん、ご期待ください。はい、なんとかコラボしてほしいですね相鉄はね、そうマリノスとね、仲良しですから。あ、セットプレーの話、すみません、ありがとうございます僕は面白かったです。みんな面白かったと思います、はい、ありがとうございます、はい、いや、セットプレーの話の反響結構すごいですね、はい、あ、そう、新横浜駅ね、はい、コラボポスターもありますんで。あ、そうか JR のとこね、うん、次の鹿島戦でもう見れますもんね。もう今もできてるし、あれずっとやるんだよね、確かシーズン終わりまでやるっていう話を。そうですね、確か前回しましたね、はい、
ってまだ見てないから結構大きいんですかね。見たいな。あのスペースって考えると結構でかくないですか。あの正面というか入り口のところのでっかい、うんうん、ああそうだよね。ガラスの上のところ、ね、ガラス張りのところにあるってこと。そうそうそう、あのラグビーワールドカップとかで確かあの辺で広告やってませんでしたっけ。やってたね。あのスペースって考えると結構でっかいですよね、はいはいはい、グッズも流行るね。来週の週末がね楽しみですね。はい、そうですね。なんか一気にもう鹿島戦が近くなった感じちょっとしますね。そう、はい、あアウェー川崎戦について、そう、あのダイナミックプライシング働いているので、あのお値段お気をつけくださいというタレコミと、うん、あとアウェーゴール裏1階が自由席で2階が指定席なので気をつけてくださいと。久しぶりにそのパターン、はい、ゴール裏のあそこですね。2階は席がついてて1階は立ち見なんですよね。うん、ぜひお気をつけください。そうですね、川崎戦もあっという間ですね。もうね、そうですね、まさに決戦が来週日曜日から続きますからね。鹿島戦やってルヴァンカップが2つあって、川崎やって、川崎やってベルマーレやって、 で、ね、で ACL か。そうですね、うわそうだね、ここうまく乗り切れたら ACL にもつながりそうだしね。そうですよ、そうだね、そうですよ。だしまだまだ三冠の可能性残ってますんで、はいはいはい、はい、ジョルバーもね、うん、いやー正念場ですね、まあ、ずっと正念場って言ってる気しますけど、す、ね、はい、はい、というところで本日は以上にしましょうかですかね。はい、パナさん大丈夫かな。いや本当に大事です。はい、はい、ということで、はい、フットリコ126回目でした。はい、皆さんお聞きいただいてありがとうございました。ありがとうございました。はい、番組への感想とか、はい、タレコミとかは、はい、ハッシュタグフットリコ FOTRICO でお待ちしております。ありがとうございます。アーカイブ配信も行っておりますので明日以降よかったらお聞きください。はい、今日いろいろね、あの結構あの競技の話もいっぱいした気がするので、あの、うん、感想もぜひあの教えてください。こういうのも聞きたいとか、あのはい、いただけると嬉しいです。うんうんうん、はい、はい、それでは皆さんさようなら、おやすみなさい。次は月曜日かな。